昔、この世界の一番初めの時に、天でお出現になった神様は、名を雨の皆神主の神と言った。次の神様は、高み結びの神。次の神様は、カム結びの神。このお三方は、皆お一人でお出現になって、やがて形をお隠しになった。次に国が出来たてで水に浮いた油のようであり、クラゲのようにふわふわ漂っているときに、泥の中から足が芽を出してくるような勢いでお出現になった神様は、うまし足首彦地の神といい、次に雨の床立ちの神といった。この方々も皆お一人でお出現になって、形をお隠しになさった。以上の五神は、特別の天の神様です。それから次に現れ出た神様は、国の床立ちの神、豊雲の神、ウヒジニの神、スヒジニの女神、ツノグヒの神、イクグヒの女神、オホトノジの神、オホトノベの女神、オモダルの神、アヤカシコネの女神、それからイザナギの神とイザナミの女神でした。この国の床立ちの神からイザナミの神までを神代七代という。そのうち初めのお二方はお一人立ちであり、ウヒジニの神から以下はお二方で一代でありました。そこで天の神様方の仰せで、イザナギの御事、イザナミの御事のお二方に、この漂っている国を整えて、しっかりと作り固めよ、と立派な矛をお授けになって仰せつけられた。それでこのお二方の神様は、天からの階段にお立ちになって、その矛を差し下ろして、下の世界をかき回され、引き上げられたときに、矛の先から滴る海水が募って島となった。その島にお下りになって、大きな柱を立て、大きな御殿をお建てになった。そこでイザナギがイザナミに、あなたの体はどんな風にできていますかとお尋ねになったので、私の体は出来上がって出来きらないところが一箇所あります。とお答えになった。そこでイザナギは、私の体は出来上がって出来すぎたところが一箇所ある。だから私の出来すぎたところをあなたの出来きらないところに刺して国を生み出そうと思うがどうだろうと仰せられ、イザナミがそれがいいでしょうとお答えになった。そこでイザナギが、それなら私とあなたがこの太い柱を回り合って結婚をしようと仰せられ、あなたは右からお回りなさい。私は左から回って会いましょう。と約束して、お回りになるとき、イザナミが先に、本当に立派な青年ですね。と言われ、その後でイザナギが、本当にお美しいお嬢さんですね。と言われました。それぞれが言い終わってから、その女に、女が先に言ったのは良くない。とおっしゃいましたが、しかし結婚をして、これによって巫女ヒルコをお産みになった。この子は足の船に乗せて流してしまいました。次に淡島をお産みになりました。これも巫女の数には入りません。かくて、お二方でご相談になって、今私たちの産んだ子が良くない。これは天の神様のところへ行って申し上げよう。と仰せられて、ご一緒に天に昇って、天の神様の仰せをお受けになった。そこで天の神様のご命令で、鹿の肩の骨を焼く、占い方で占いをして、仰せられるには、それは女の方が先に物を言ったのでよくなかったのです。帰り下りて改めて言い直したらよい、と仰せられました。そういうわけで、また下りておいでになって、またあの柱を前のようにお回りになりました。
今度はイザナギがまず、本当にお美しいお嬢さんですね、とおっしゃって、後にイザナミが、本当に立派な青年ですね、と仰せられました。このように言い終わって、結婚をなさった巫女の淡路の穂の沢家の島をお産みになりました。次に伊予の二名の島をお産みになりました。次に沖の三つ子の島をお産みになさいました。その後、筑後の島、壱岐の島、対馬、佐渡の島、大山と豊明津島をお産みになり、国々を生み終わって、さらに多くの神々、海の神、港の神、風の神、木の神、山の神、野の神、最後に火の神である、かぐ土の神をお産みになさいました。この子をお産みになったために、イザナミは、御事が焼かれてご病気になり、ついにお隠れになりました。イザナギは、私の最愛の妻を一人の子に変えたのは残念だ、と仰せられ、イザナミの枕の方や足の方に配布してお泣きになった。このお隠れになったイザナミは、出雲の国と宝器の国との境にあるヒバの山にお葬り申し上げました。ここにイザナギはお履きになっていた長い剣を抜いて、巫女のかぐ土の神の首をお切りになりました。イザナギはお隠れになった女神にもう一度会いたいと思われて、後を追って黄泉の国に行かれました。そこで女神が御殿の君である戸から出てお出迎えになった時にイザナギは、最愛の私の妻よ、あなたと共に作った国はまだ作り終わらないから帰っていらっしゃい、と仰せられた。カルにイザナミがお答えになるには、それは残念なことをいたしました。早くいらっしゃらないので私は、黄泉の国の食べ物を食べてしまいました。しかしあなた様がわざわざおいでくださったのですから、何とかして帰りたいと思います。黄泉の国の神様に相談してまいりましょう。その間、私をご覧になってはいけません。とお答えになって、御殿のうちにお入りになりましたが、なかなか出ておいでになりません。あまりに待ち遠しかったので、左の耳のあたりに刺していた清らかな櫛の太い刃を一本覗いて火を灯し、中に入ってご覧になると、宇治が湧いてゴロゴロとなっており、頭には大きな雷があり、胸には火の雷があり、腹には黒い雷があり、影には盛んな雷があり、左の手には若い雷があり、右の手には土の雷があり、左の足には鳴る雷があり、右の足には跳ねている雷があって、合わせて10の雷が出現していた。そこでイザナギが驚いて、逃げてお帰りになるときにイザナミは、私に恥をお見せになった。と言って、黄泉の国の魔女を使って追わせた。そこでイザナギが髪につけていた黒い木の鶴の輪を取って投げたので、ノブドウが生えてなった。魔女がそれを食べている間に逃げることができたが、また追いついてきたので、今度は右の耳のあたりにつかんでた紙に刺していた清らかな櫛の刃を折って投げると、タケノコが生えた。魔女がそれを抜いて食べている間に逃げた。次にはあの女神の体中に生じた雷の神たちに、たくさんの黄泉の国の魔軍を加えて追わせた。そこで下げていた長い剣を抜いて、後方に振りながら逃げたが、なお追って、与物平坂の坂本まで来たときに、その坂本にあった桃の実を三つ取って投げたため、皆逃げていった。イザナギはその桃の実に、お前が私を助けたように、この足原の中の国に生活している多くの人間たちが苦しい目にあって苦しむ時に助けてくれ、と言った。最後にはイザナミ自身が追ってきたので、大きな岩をその与物平坂に塞いで、その石を中に置いて、両方で対い合って離別の言葉を交わしたときに、イザナミは、
あなたがこんなことをなされるなら、私はあなたの国の人間を一日に1000人殺します。と言い、イザナギは、あなたがそうされるなら、私は一日に1500もの産屋を建ててみせる。と言った。こういう次第で、一日に必ず1000人が死に、一日に必ず1500人が生まれるのです。かくしてそのイザナミを、ヨミツオオカミという。また追ってきたことから、知識の狼とも言う。イザナギは黄泉の国からお帰りになって、私は汚れた国に行ったのでみそぎをしようと思う。と言ってみそぎをされた。そのみそぎで、イザナギが左の目を洗った時に現れた神が、アマテラス大神であり、右の目を洗った時に現れた神が、つくよみの御事、鼻を洗った時に現れた神が、竹早スサノオノミコトであった。イザナギは大変喜び、私は随分たくさんの子を産んだが、一番最後に3人の尊い御子を得た。と言い、首にかけていた玉の王、アマテラス大神に授け、あなたは天をお治めなさい。と言った。次に月読みに、あなたは夜の世界をお治めなさい。と言い、スサノオの御事には、海上を治めなさい。と言った。それぞれ命ぜられたままに治められる中に、スサノオの御事だけは命ぜられた国をお治めにならないで、長いひげが胸に垂れ下がる年頃になっても、ただ泣きわめいていた。その泣くありさまは、青山が枯山になるまで泣き散らし、海や川が泣く勢いで干上がってしまいました。そこで伊豆凪の御がスサノオの御に、どういうわけであなたは命ぜられた国を治めないで泣きわめいているのか、と言われたので、スサノオの御は、私は母上のおいでになる、黄泉の国に行きたいと思うので泣いております。と言われた。そこで伊豆凪の御が大変怒り、それならあなたはこの国に住んではならない。と言われて追い払ってしまった。